はいどうも、ネクロスです。今回は、ブレス・オブ・ザ・ワイルドの敵が持っている武器を増殖するバグっていうのが、1週間か2週間ぐらい前に見つかったんで、それをね、紹介していこうかなと思います。で、増殖できるのは、今言った通り、その敵が持っている武器になるので、まあ敵が持っている武器で一番増殖する価値があると言ったら、やっぱり、この絵の両手剣でしょう。まあこの絵の両手剣自体はそんなに強くないんですけど、やっぱ攻撃力厳選っていうのが一番したくて、なんでかっていうと、このブレス・オブ・ザ・ワイルドに登場する武器の中で、まあ一撃の剣を除いて一番攻撃力が出る武器がこれなんですね。今持ってるこの攻撃力アップ44がついている、攻撃力が116のこの絵の両手剣。これが、このゲームで一番攻撃力が高いです。ただ、その代わり耐久値がね、この武器低いんですけど、一部の技では耐久値が減らない技とかあるんで、やっぱそういうところでは最大火力出したいということで、一つはね、ポーチの中に入れといてもいいかなと思うので、まあこれを厳選するのがいいかなと、個人的に思いますね。で、もちろんね、この金色モリプリン以外でも、すべての敵って言っても、ライネルは無理なんですけど、敵が持ってる武器なら、ほとんど増殖できるんで、まあ自分の気に入ってる武器をね、増殖するのが一番かなと。思います。というわけで説明していきましょう。まずはこいつ、この金色モリブリンから、武器を増殖させるんですが、バレないようにムジラの仮面つけましょう。で、エキスパンションパスを買っていない人は、モリブリンマスクを購入して、モリブリンマスクをつけておきましょう。で、こいつですね、こいつの出現する位置、定位置っていうのがかなり重要になってくるので、大体覚えておきましょう。この三角形の、まあ、一歩手前ぐらい。ここら辺が定位置っていうのを覚えておきましょう。そしたら、とりあえずこいつが邪魔なんで、リモコン爆弾出しとったら、こいつサッカーで遊んでくれるんで、その間に、準備します。あ、帰ってきた帰ってきた。たまに帰ってくるんで、そういう時はね、もう一個、はい、行っといで行っといで。ちょ、行けよお前。で、サッカーで遊んでいる間に準備します。で、必要なのが、雷属性の持った剣というかまあ武器になります。で、ここで、一つ目のバグを使います。この、雷電の剣っていうかまあ、属性の持っている剣、三つあるんですけど、この属性の持っている剣を振ってる最中、まあ、Y ボタンで振った最中に、ポーズを開けて、捨てるってあります。すると、この剣には、属性が宿っています。ずっと属性が宿ってるんですね。で、そこに、金属製の、回収して、金属製の武器を置くと、まあ、当然属性まとってるんで、こんな感じに電気がビリビリになります。もうちょっと手前かな。これで、さっきの金色モリブリンの出現位置のところにしっかり合わせます。これで OK ですね。で、あいつはずっとサッカーで遊んでるんで、これで準備 OK です。そしたら、あとは、焚き火で、暇を潰すだけ。これで焚き火で暇を潰すと、モリブリンが定位置に戻ります。すると、はい、あいつ痺れましたね。痺れたんで、この辺の両手剣を落としました。で、そこでまた朝にします。で、また痺れました。これで、下見てみると、ほら、今、ここに落ちてるのは、これは王家の剣なんですけど、てか、こうやって見た方がいいかな。映し絵で見ると、あれ王家の剣なんですけど、この辺の剣がなんと2つに増えています。で、あいつはずっと痺れてます。永遠に。で、まあ、こいつ死んでしまったら大変なんで、まあ、死ぬ前に、焚き火で暇を潰しましょう。で、あとは、これを永遠に繰り返していくだけで、どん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 、この辺の両手剣が増殖されていっています。で、また痺れて。で、こんな感じに、HP っていうのが、一回暇を潰すとね、HP マックスまで回復してくれるんで、まあ、死ぬってことは絶対にないので、と言ってもまあ、放置し続けると、さすがに死んでしまうので、死なない程度にね、こうやって暇を潰してあげましょう。あとはもう A ボタンを連打するだけで、どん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 この量的が増えてきます。で、これやりすぎるとゲーム落ちるんで、やりすぎには注意です。さあ、合計で30分ぐらい経ちました。あでも左か、まばらに飛んでいってるね。よし、よしよしよし。じゃあ、とりあえず、もうこいつにはもう用はないんで、消えてもらいます。はい。オッケーです。待って、この量。ちょっとでも、この量笑うしかないな。一応ね、こいつがね、ちょっとまだ、ちょっと危険で、電気の属性持ってるんで、ほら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 、ちょっと危ないんで、
こいつはもう普通にあの、拾うってやると、まあ、解除されるんで、これで OK ですね。この量やばすぎるって。ちょっと、大雑把でいいから数数えてみようか。よし、というわけで、並べ終わりました。こんな感じです。多すぎやろ、ちょっと。まだちょっとね、数は数えてないんで、数数えていきましょう。下2列はね、同じ本数並べて、上からちょっと余った端数なんですけど、まず、長い方から数えていきましょう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、23、24、25、26、27、28、29、30、31、32、33、34、35×2 で70本あります、ここで。70本と、1、2、3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14、15、16、17、18、19、20、21、22、ってことは92本あるんか。もう大体100本ですね、これ。大体100本のこの絵の剣か。やべえな、これ。じゃ、そしたらさ、一番攻撃力が高い、この絵の両手剣、116が最大なんですけど、この最大のこの絵の両手剣が大体何パーセントで出てくるのかっていうのを計算していきましょう。一応今これ装備して、まあ、武器に近づくと、大概の場合はね、この絵の両手剣の右側に、あの、赤色の下矢印がつくと思うんですけど、この赤色の下矢印が、攻撃力が今持っている武器より低いですよって証なんよね。で、これより上に行くことは絶対にないので、矢印が白色で右側に向いているのが、今持っている武器と同じ攻撃力を示すので、これで確認していきましょう。多分1個ぐらいはあるんじゃないかなと思うけど、どうでしょう。あー、下の段全滅です。35。なかったですね、35。この、この寝る音剣で。さあ、あるのか。全部赤色の下の矢印が向いている。あるのか、あるのか。ないね。確率低いな。最後の1個。違うね。ラストの希望、20何個、ここにあんのは。ない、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 ない。え、これ、一個もなかったら確率 1% とかその辺になるぞ。ありません！マジでか！この攻撃力アップ44がついた最高の攻撃力って今92分の0なんで、もうほぼほぼもう 1% あるかないかレベルの確率なんやな。はぁ。なかなかレア武器なんやな、これ。そしたら一旦武器捨てて、これなんぼや？攻撃力が72。72より、上のこの絵の剣、まあ、攻撃力ボーナスがついてるこの絵の剣がどんなキャラのか、とりあえずそれを見ていきましょう。あ、ほとんどロングスローとか、耐久アップ台とか、その辺しかないんじゃない？あ！これは？ 102、強い。これは？ 110！ あ、惜しい、これ惜しい、この絵の両手剣惜しいね。あ、これも、これも。101と99。じゃあ、後で全部でトータルで見よっか。武器ポーチがいっぱいですってなったわ。あー、ちょっとネタバレが入ってしまうけど、まあいいや。とりあえず捨てよう。あ、ちょっと待って、武器ポーチいっぱいになっちゃった。じゃあ、攻撃力順に並べると、あ、でも惜しいのが2つある、これ。114や。あと2やな。あと2、惜しかったな、この2つ。残念賞やな。それ以外で、一番低くて99か。最小でも27はあるんかな？プラス値が。へえ、こんなもんなんや。じゃあ一旦、このやつは一旦全部捨てて。さあ、集め終わりました。ここからですね。104、111、111、105、110、111、110。マックス116なんで、惜しいのが2つ出たって感じですね。ま、そこまで最大値を求める必要はないんですけど、まあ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 。でも114でもあれば全然十分強いんでね。で、冒頭にも言った通り、まあ、この絵の剣っていうのが、まあ、耐久値が、15になっていて、15回殴ったら潰れるんですね。なので、正直ね、この絵の剣ってあんまり強くない、武器なんですけど、
耐久値を消費しない技っていうのがあるので、一応それを紹介していこうかな。もうこの犬剣で遊んでんね、もはや。はい。うわぁ。もう、この犬剣が、余りまくってるわ、これ。この犬剣の数よ。うわぁ。やべえやべえ、楽しい。この犬剣って普通はね、2個しかゲットできないんで、1回のサイクルでは。それがこんなに、やばすぎるやろ、これ。さあね、その耐久値を消費しない技っていうのが、このライネルの背中に乗った時の、モーションになります。とりあえずそのライネルの背中に乗るモーションが出るまで待ちましょう。てか普通にあれ、ひるませれるわ。ウルバザ使えば、確実にこのひるみになるんで、この時に背中に乗ることができるんで、この時に、この犬剣に変えて、Y ボタンで攻撃すると、これ耐久値消費しません。こんな感じに5回与えることができて、耐久値を消費せずにダメージを与えれます。で、5回殴ってるんで、だいたい550のダメージ。で、蛮族装備してるんで、それの 1.5 倍で、まあだいたい750から800ぐらいのダメージを与えれるんで、なかなかに強力です。で、基本的に、ウロバザ使って、その、ひるまして、乗るっていうのもありなんですけど、それ以外にも乗る時が1回だけあって、それがね、突進してきた後に、乗ることができるんで、その突進を誘発したいところなんですが、こいつも、ある程度殴ってるともう、物理攻撃しかしてこないんで、死んじゃう。こいつ死んじゃう。いやー、俺が死ぬ。あ、オッケーオッケーオッケー。で、突進してこい。突進してこい。その突進じゃない。その突進じゃない。別の突進。死んじゃう。死んじゃうからちょっと殴るのやめよう。いや、もうそれじゃない、それじゃない。早くお前、じらすな。早く突進してこい。もう、早く。オッケーオッケーオッケー。ね、突進してこい。武器しまって突進してきたらいいんですが、それは違うね。早く。あ、これ。これですね、これ。この後、まあ、ラッシュしてもいいんですけど、これ背中乗れるんで、この後。で、乗ったら、あとはこの辺の剣に変えて、1、2、3、4、5って殴った後に、顔面にヘッドショット。顔面にヘッドショットってなんか二重になってるけど。ただね、ヘッドショットした後って、必ずね、ヒルミが取れるんですけど、ヒルミってかダウンやね。ダウンが取れるんですけど、乗り攻撃した後に、弓矢を打つと、謎に、ダウンが取れないんで、まあ、そこら辺は注意なんですけどね。あともう一個ね、ダウンが取れる時がありまして、ライネルの顔面に弓矢当てた時ですね。その時に出るこのひるみの時も背中に乗ることができるんで、で、乗ったら同じく蛮族装備で、1、2、3、4、5回やった後に弓矢で顔面。これ後頭部でもヘッドショットするんで、大丈夫です。そしたらね、まあ、あとはビタロックで止めて、あ、これはナイス。これはナイス。この後乗れるんで、で、乗って、1、2、3、4、5。で、至近距離でヘッドショット。いいダメージだ。で、ビタロックでやるときの注意なんですけど、これ縦をガードして、ビタロックでやるときの注意なんですが、しっかり顔面に打ったとしても、背中には乗れません。ビタロック使った場合は。こんな感じにすぐに復帰します。で、これ何かっていうと、これビタロックで止めたときに、殴ったときの、あれです、ヒルミなん、が優先されるんで、ヘッドショットヒルミは優先されないんですね。で、そこで高度の技があって、オッケー、こんな感じ。ビタロックの解除した瞬間に、顔面にヘッドショットうまいこと当てることによって、ビタロックヒルミじゃなくて、ヘッドショットヒルミの方を優先させることができるんで、こういう後スキーとかにヘッドショットして、背中乗ってってやると、消費するのは耐久値が、弓の耐久値はこれ減っていくんですけど、まあ、正直ね、弓なんて別にひるませることができれば何の弓でもいいんで、もう実質ほぼほぼ耐久値なしで狩りができるっていう感じやね。そう考えるとなかなか強い戦法よな。あ、いいね。この後に乗れるんで、ダッシュで行って、乗って、1、2、3、4、5。ヘッドショットー。すごいダメージ。もちろんね、今度ヘッドショットも今1回だけ打ってるんですけど、何回もヘッドショットしたらその分火力出ますしね。で、ヘッドショットしたいが、エイム力がなさすぎる。オッケー。ああ、死んじゃった。まあ、こんな感じにね、強い体験ライネルも、
乗り攻撃をこなしていけば耐久値消費せずにこんな感じでも簡単に倒せるんで、やっぱりね、乗り攻撃っていうのはちょっと戦いの見栄えは映えないんですけど、なかなかね安定して倒せるのでライネルをね、なんでおすすめかなと。これ何の動画？ちょ待って、なんか俺ライネル講座になってるんやけど。というわけで、最近見つかった敵の持っている武器を増殖させるというバグの紹介でした。まあね、今回はこの辺の両敵に出会ったんですけど、敵が持っている武器なら何でも増殖することができるので、といっても電気で痺れてアイテムを落とす敵限定ですね。まあ主にボコブリン、リザルホス、モリブリン、その3種類になります。その3種類が持ってる武器なら、何でもね、無限に増殖することできるんで、まあお気に入りの武器を持ってる敵を見つけたら増殖するのもありかなと思いますね。というわけで次回の動画でお会いしましょう。またな。